皆さんどうもこんにちは、消しゴムです。今日は頭に入れたいスケッチの心得ということで、僕が普段スケッチ描くときに心得ている3つのことを紹介したいと思います。僕はですね、普段こういうスケッチブックに訪れた場所だったり、ネットで見つけた画像でいいなと思ったものを描いたりしています。でそんな中で今日紹介したいのがこちらになります。改めて頭に入れたいスケッチの心得3つって書いた方がいいかな。3つありますので3つ紹介したいと思います。スケッチって意外と難しいって思われがちなんですけども、今から言う3つを押さえればこんな感じのスケッチブックというか絵日記みたいなものですねが、簡単にできるようになります。その前にスケッチする上で大事な道具の紹介を他の動画でもやってるんですけども、少しだけさらっとしたいと思います。スケッチで確実に必要なものは3つだと思ってて、1つがまずはスケッチを描くためのスケッチブックですね。こちらは一番必要になってくるものになります。で、前の動画でもお伝えしたんですけども、僕はターレンスっていう会社かな、ブランド名かわかんないんですけども、ターレンスのアートクリエーションっていうスケッチブックを使ってます。でこれは縦長なスケッチブックの大きさなんですけども、他にも横長だったり、あとはすごい小さい、今手元にあるのはこういう横長な、開くとすごい横が長いスケッチブックがあったりと、あとは今先ほどお見せしていた縦長で開くと少し横長になるようなスケッチブックがあります。このスケッチブックのいいところは、まず紙の厚さがちょっと厚いところですね。なのでアルコールマーカーを塗ることもできますし、あとはこういうちょっと見づらいんですけども留めるものがあります。これがあると便利ですし、あとはこれはあんま使わないですけども、こうしおりみたいにどこのページからスタートできるかっていうこういうものもついてます。なのでまずはスケッチブックが必要だということです。でもう一つが線画用のペンですね。こちらは、正直耐水性があれば何でもいいと思うんですけども、参考までに僕はこのピグマっていうペンを使ったり、あとはパイロットから出てるドローイングペンっていうペンも使ったりしてます。これらはだいたい200円前後で買えますし、ロフトとか、あとは今もなくなっちゃったのかな、東急ハンズとかで買うことができます。で最後必要なものとして、着彩するペンです。水彩でもいいですし、僕の場合は色選びの手軽さっていうところでアルコールマーカーを使ってます。アルコールマーカーの中でもこういうコピックっていうブランドを使ってます。であとはちらっと見えている紙を留める用の紙留めがあったりすると便利かもしれません。はい、ちょっと話が長くなりましたが、基本の話としてスケッチする上でまずは持っておいた方がいい道具を紹介しました。でここから本題で、このペンが揃ったとして次にスケッチするときに大事なことをお伝えします。まずポイント1、これが一番大事なんですけども、ポイント1はこちらです。形をシンプルに捉えるです。僕は普段建物をよく描くんですけども、建物もすごいシンプルに描くことが多いです。例えばまたスケッチブックのこちらの例で言うと、例えばこのモン・サン・ミッシェルっていう建物があると思います。こちら写真でもご覧になったり現地でも見た方がいると思うんですけども、すごい複雑な建物でして、植物だったり岩の上に建てられた建物なので、建物としての規則性はあるんですけども、岩をベースに作っているので少し変則的な形になってます。でそれらを全て丁寧に一本一本描くとすごく大変ですし、あとはある一部を丁寧に描きすぎると少し変だったりパースが崩れてるところが目立っちゃうんですね。それを防止するためにまずはシンプルに形を捉えます。もうこれよく見るとなんか全然うまくないというか、これシンプルな線なんですけども、最初のスケッチはそれで全然いいと思います。なので最初はシンプル、形をシンプルに捉えるっていうことですね。では続きましてポイント2。ポイント2はですね、光と影のルールを決めるです。これはどういうことかというと、これも昔のスケッチブックを参考にすると、これ東京にある佃煮屋さんの外観をスケッチしたものになるんですけども、例えばこういうでっかい店名が書かれたのれんみたいのを見ていただくと、こう上ののれんの下にあるデカのれんのかぶってるところは少し濃い色を置いて、逆に光が当たってるこういう部分は
色を塗らないだったり薄い色で塗るっていう、単純に考えれば当たり前なことなんですけども、このルールを徹底してスケッチすることでそれらしく見えます。ここもですね、2階部分の屋根が手前にせり出てるので、屋根の下の部分は暗く塗って、屋根からの影を受けない部分は明るく塗るっていう、こういうことを意識するだけで少しだけ立体に見えます。これがルール2になります。ルール2というかポイント2ですね。じゃあ続きまして最後のポイント、こちらがこちらになります。文字を入れる。急にスケッチじゃないじゃんって思われがちなんですけども、結構スケッチにおいて文字入れるのは重要です。例えばこれもスケッチブックを例にとりますと、フランスのルーブル美術館のスケッチをしました。でその下に少し補足をするんですね。例えばパリ中心のセーヌ川の南の方に位置してますよとか、収蔵品は385万点ですよとか、そういう豆知識みたいなのも入れたり、あとは訪れた時の気温だったり匂いだったりとかを文字として残しておきます。そうすると全体で見ると図鑑のような楽しさもありますし、自分の知識も増えるし、もう一石二鳥なんですね。なのでぜひスケッチするときは文字を入れましょうっていうところですね。でまずシンプルに3つ説明しましたので、最後のポイント3は別に解説することないですけども、ポイント1の形をシンプルに捉えると、ポイント2の光と影のルールを決めるっていうところの詳細な説明をしていきたいと思います。じゃあまずはこの形をシンプルに捉えるっていうところを説明していくんですけども、形をシンプルに捉える前にスケッチにおいて僕がやっている結構簡単なヒントから説明すると、まずスケッチは横長の線を描く時だったり縦長な線を描く時にピーッと普通に引くんじゃなくて、点を置いて支点と終点を作ってからそれに沿って線を引くとうまく長い線も描くことができます。どういうことかっていうと、当たり前なんですけども、こう線を1本引くのではなくて、もうこの支点と終点をこうあらかじめ置いて、それをつなげるよみたいな、そんな意識で書く方が最終的には整った線になります。今回このノートにはこう横線のガイド線があるので、別に支点と終点がなくても綺麗に書けますけども、基本的に先ほど説明したこのターレンスのスケッチブックはこう横線の補助線がないんですね。なのでこういうシンプルな線を描くときは支点と終点がある方がいいです。で次に重要なのが、線はガタガタで大丈夫っていうことです。これはどういうことかって言いますと、定規でピシッと描いた線でなくていいってことですね。今定規がないのでスケッチブックの硬い部分で描くと、定規で見立てたスケッチブックの硬いところでこういうまっすぐな線が描けますが、スケッチにおいてはまっすぐな線を描くよりはこうフリーハンドでこう描く、ちょっとガタガタしてる方が僕はいいと思ってます。このフリーハンドで描く時に生まれる線の揺れはスケッチ独特の線かなって思ってます。こうピシッと描くのは少し人工的な香りがしませんか？なので手書きならではのスケッチはフリーハンドで描いた方がいいかなと思ってます。でもう一個形をシンプルに捉える前に頭に入れといた方がいいのはこちらですね。角を閉じない方がおしゃれに見える。これはどういうことかっていうと、ここでは正方形を例にしますけども、こう正方形を描くときにこんな感じで皆さん描くと思うんですけども、ここでいう角っていうのはここですね。この正方形でいう四つ角のところなんですけども、この部分を今描いたみたいにつなげてもいいんですけども、このつなげないで閉じない方がスケッチにおいては少しだけおしゃれに見えます。どういうことかっていうと、こんな感じでちょっと隙間を開けてあげるっていうイメージですね。そうするとこれも先ほどの線はガタガタで大丈夫とつながるところにもなるんですけども、少し手書き感が出るのでスケッチならではの味のある絵が描けると思います。どうやって形をシンプルに捉えるかっていうと、この日本のレトロな建物を参考に説明すると、まずは四角で、外側を捉えます。どういうことかっていうと、この建物は2階建ての建物で屋根が少しせり上がっているような建物だと思うんですけども、まずは1階2階を関係なしにこんな感じで建物の外側を
簡単に形を取ります。こんな感じですね。で続いて少しせり上がってる屋根を同じようにこう支点と終点みたいなのを先に作ってからこう描いていくと、こんな感じですね。で今四角しか使ってないんですけども、形を捉えることができました。この時描く時に先ほどお伝えしたまずは長い線を描く時はこの点と点を決めてから引いたり、あとは定規を使わずにフリーハンドで描いたり、角を閉じないところを作るとスケッチっぽくなります。でここからは別の動画でも説明したんですけども、室外機の描き方だったり、あとは半分割法っていう建物を描くときに3つの層に分けて描くみたいなやり方が説明したんですけども、とか比率スケール法とかですね、そういうのを使って描いたりするとうまくなります。なのでここではそんな丁寧に描くとあれなので、まずはこう2回部分をこんな感じで分けてあげて、でここがちょっと湾曲してる部分もありますけど、ここは本当もうスケッチなので強引に辻褄を合わせる感じで描いていったりするといいと思います。ちょっと早送りで詳細な部分は描きます。I know that I'm well away from being a perfect guy. I can't have a bad temper, make a big fuss and cry. And I know that lately it's been hard, we had a bumpy ride. But if you give me one more chance, はい、こんな感じで詳細な部分も描くと、ちょっとパースは崩れてますけども、それらしい絵になりました。これがステップ1、ポイント1の形をシンプルに捉えるっていうことですね。で続いて光と影のルールを決める、先ほどの光と影のルールを決めるっていうところの説明をしていくんですけども、こちらは別の動画でも説明したんですけども、まず、淡い色から塗ってって濃い色を塗っていくっていうのが重要になります。例えばここにコピックを用意したんですけども、コピックのクールグレーという種類にはC2 だったり C4、 あとは C の後に7がつく C7 とかいろいろあるんですけども、同じ系統の色を塗る時も薄い色、淡い色から塗っていくと失敗しづらいよっていう話をします。まず C2 の色がこういう色なんですね。これがC2 って言われる色で、それに対して C4 はこういう色になります。でこれとこれを比べると、もちろん C4 の方が暗いんですけども、これを踏まえて C2 から塗っていくっていうことになります。これがまず一つ目の大事なことですね。もう一個が塗らない場所をあえて作るっていうところになります。これはこのところで説明していくと、塗らない場所、つまり光が当たってる部分は極力塗らない。でそれをするためにあらかじめ光源、太陽の位置を決めておきます。例えばこれで言うと、右側の右側面の方が暗くて左側面が明るく見えている写真ですので、太陽の位置をここら辺に設定してあげます。そうするとこの左側は明るく右側は暗くってなるんですけども、こちらをベースに塗っていきます。まずは、淡い色の C2 から塗っていきます。で先ほどお伝えした通り、この影になる部分はもう思い切ってザクザクと塗っていきます。で下の地面もこの右側面側の建物から出てくる影がありますので、こういう感じで塗ってあげます。で左側の方ですけども、全部塗らないっていうのは少しだけ不自然になります。というのも、この部分が平らな面であれば全部塗らなくても成立すると思うんですけども、先ほどお伝えした通り屋根が少し前に出てたり、あとは窓がついてるので壁面には凹凸があります。凹凸があるっていうことは影ができるので、それも加味して塗っていきます。まず屋根から作られる屋根の下の影の部分を簡単に塗ってあげます。窓ですね。
窓はこれも別の動画で説明したんですけども、日中撮影される建物の窓の中って暗いんですね。これ多分逆光とかなんかそんな感じの理屈で説明できるかもしれないです。ちょっと僕そんな頭良くないんで、なんで暗くなるかは正確な理由分かってないんですけども、とりあえず日中の窓は反射とかもありますけども暗くしてあげると、こんな感じですね。であとは、室外機の右側面の影だったり、室外機から下に出る影を描いてあげたり、あと基本的に凹凸になってる部分の右側と下側に影を入れてあげます。であとは建物特有の汚れみたいのがあると思うんですが、それもこの淡い色で塗ってあげます。で今は影っぽく見えてると思うんですけども、この後より濃い C4 っていう色を塗り重ねると、これが影ではなくて汚れっぽく見えますので、ここでは塗っちゃっていいと思います。あとこれもポイントなんですけども、アルコールマーカーは2度塗りすると少し濃くなるっていう特性を持ってます。例えばこれさっき C2 を塗って時間が経って乾いたんですけども、その上からもう一回同じ C2 をこう塗り重ねてあげると、分かりますか？最初の色よりもちょっと濃くなります。これを利用してもう一回右側面の方、より影が落ちる方だったり、あとは屋根の下のすごい濃い影の部分を2度塗りしてあげる。2度塗りの何がいいかって、ペンを1本しか持ってない場合にすごい効果を発揮します。コピックっていうペンはとても優れてる画材なんですけども、少し難点があって値段が高いですね。1本400円とかするんですよ。それに対してコピックのペンの種類は多分300色ぐらいあるのかな。なので全部揃えるとすごいお金がかかってしまうんですけども、この2度塗りっていう性質をうまく使えば、別にペンの数が少なくても濃淡を表現できます。はい、こんな感じでまずは少し淡い色の C2 で塗れたら、続きまして C4 の出番になります。これは先ほどお伝えした C2 よりも少しだけ濃い色になります。ここで塗りたいのはこの屋根の下の影がとても濃く映るところだったり、あとは右側面の方を重点的に塗ってあげます。これも影の塗り方はさっき話したこととほぼ一緒で、まず窓の中は結構濃いめに塗ると。であとは建物の凹凸してる部分の出っ張ってるところの右側と下側をこう塗ってあげるっていうイメージで塗っていくと影っぽくなります。はい、こんな感じです。でここからが僕がよくやるんですけども、C4 より濃い色を塗った後にまた C2 薄い色で、これを伸ばす感じでこう微調整を加えていく。例えば屋根の影もこう直線で影が落ちるんじゃなくて、太陽の角度によってこう斜めに落ちるんですね。なのでこの先端の方は影の幅がこの少しだいたい1センチぐらいだったのに対して、こっちが4センチぐらいになるとかっていうことがあるので、こう斜めに引いてあげるとか、そういうのを微調整して塗ってあげます。今回はちょっとあんまり塗るとあれなのでこの程度にしておきますけど、こんな感じで2色でもそれらしいスケッチになります。で最後のステップとして文字入れるんですけども、例えば、この建物は日本の建物で瓦屋根と木製の手すりがあったりしましたよっていうことをメモで書きます。はい、この3ステップを駆使すればこんな感じでスケッチすることができます。今回はスケッチの基本中の基本の、頭に入れたいスケッチの心得というところで動画を撮ってみました。はい、今回の動画はそんな感じです。もし他にもスケッチで考えてることがありますかとか、スケッチの方法について知りたいみたいなコメントがあればぜひコメント欄にください。全部はできるか分かりませんが、できるところは動画にしていきたいと思います。はい、今回の動画は以上になります。見ていただきありがとうございました。バイバイ。